どうも皆さんこんにちは、キョキョです。今回ですね、クラッシュオブクランが2周年記念をですね8月2日に迎えることになりました。おめでとうございます。ですね、なのでもしかしたら、いやまだ公式に発表されていないんですけれども、1周年の時にはですね、エメラルド1個でブーストがかけられるというですねキャンペーンが行われました。なのでもしかしたら2周年それ以上のもの、もしくはそれが来るかもしれません。それが来たらね、もうエメラルドめっちゃいいと思うので、エメラルドをですね、まあ、今のうちに、まあ、30個程度貯めときたいですねまあ貯まると思うんですけども。そしてまあ2周年記念ということで、まあいいね、まあ他のキャンペーンがあるといいんですけれども、まあ、今回はですね、2周年記念ということでクラッシュオブクラン、もうどんどんねこっからもう進化していくと思うんで、それを信じて私も頑張りたいと思いますので、ね、まあ今回はまあエメラルドを一応貯めておいた方がいいという話でした。2周年記念おめでとうございます。ご視聴ありがとうございました。